い、どうもチャースレヨシグです。本日の動画はベルガギロスになります。僕テッカメンか。はい、ってことで、なんで今回ベルガかと言いますと、てか前から思うけどこれ似てねえんだよな、別に。はい、ってことで、なんで今回ベルガかと言いますと、最近ポキカ関連ちょいちょい動画になってるじゃないですか。まあ、まあ、ムラモンが前に挙げたポキカク赤枠とか。で、あとはハトさんがよくやったポキカクチャ。グフィグのポキカクバーン150とか。で、最近はなんかムラモンがポキバニアンとか化け物を生み出してたんですけど、まあ、ポキカクって言うとやっぱあれですね。抜けた時に、カクチャとかサチャでモーションキャンセルできますよって、まあ、このゲームのちょっと悪さできる小技があるんですよ。元は確かブライトが由来だったかな、あれ。で、俺思ったんですよ。これベルガギロス強くねえかと。まあ、ベルガってさ、まあ、グフィグ同様抜けた時にカクチャでバーンってできるようなもちろんのことを、こいつね、カクチャからサブナのシェルフノズラのいろいろ出るんですよ。だから結構ここら辺で悪さできんじゃねえかなってことで今回やってきました。まあそもそもベルガが強いんですけどね。はい、ってことでお楽しみください。まあうまい料理はどう料理してもうまいんですよ。はい、ってことで見ていきましょう。さあ対戦相手が P セルフと00ということで、サッカーシェルフノズルがちょいちょい良くない当たり方をしています。これ使って思ったけどやっぱ強えなこれ。サイジロー、ゼルマのエスカグが飛んできて覚醒はまだないんですが、さあここで食らってポキカクチャからこれね、届かなくてもサブにキャンセルできちゃうんですよね。まあ、ちょっとソロコンボ頑張っちゃったんですけど、まあ、こんな感じでね、結構実用的なんですよ。カクチャ圏内にいなくてもそっからね、バーンってやってからサブでチクみたいな、そういうこともできるんで、まあ、あと普通に近距離だったら抜けてそのまま150強いしね。今回ちょっとね、いろんな当て方してきたんだね。ぜひ楽しんでください。さあ、といった感じで、ここはとりあえず一回覚醒もないんで、まあ、2515なんでね、さすがに役立ち先をち譲りましょう。さあ、P セルがこっちに寄ってきて、0マナ S 覚醒は無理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 ですね。さあ、一度落ちてしまって覚醒は溜まっている状況。これはまあ、P にぶつけていきたいですね。さあ、抜け角できるということで、ここは強気に前部踏んでからの、ポキカクチャをパチーンって、これ150ですからね、めちゃめちゃ強い。だからこのテクニックやっぱ普通に強いんだよな、マジで。さあ、そのままラストはメインが取ったのかな、今俺の。はい、って感じの1試合目でした。2試合目もね、結構面白い当て方しております。ちなみにこの抜け角からのチャージショットの小技ってね、割とネタに見えがちなんだけど、どのキャラでも割と強いテクニックだったりするんですよ。俺赤月とかヤクト動画でもね、結構これ使うんですよね。まあ、てか C 角採用してるキャラは割とどのキャラでも応用が効く技なんで、まあ、1回自分の持ち機体でできるかどうか調べてみてもいいかもしれないですね。まあ、C 角採用してるキャラはって感じだけど。はい、といったんで、じゃあ2試合目見ていきましょう。対戦相手がクアンタとエクリということで、とりあえずここはエクリの生地を削っていきたい。アシストがやばい。ちなみにね、俺ベルガギロスのね、ウィキをね、調べるために Google でベルガギロスって言ったらチーカワって出てきたんだけど、これどういうこと。はい、といったんで、さあここはとりあえず1回刀のカットに行きつつ、カクチャが強い、シェルフのズルが強い。このキャラそもそもどの武装も結構強かったりするんやな。さあ、ミリの、エクリはしっかりメインで削っていきたいが、覚醒で一回やられてしまった。さあ、この状況。どう考えてもこっから手出しできなかったんですけど、抜け角ちゃんがね、こんな感じでね、なんかこう、敵の不意をつくような、当て方いっぱいできるんで、まあ、ハトさんがよくやってる熱波から急にバチンみたいな、あれをちょっと真似てみました。これ結構当たりましたね、この当て方。さあ、といったんで、シェルフノズルが強い。なんか俺20秒に1回ぐらいでシェルフノズルが強いって言ってる気がする。さあ、チーカーも強いし、どうなってんだいこれは。さあ、ちょっと前部吹かされちゃって、ここはシェルフノズルが強い。さあ、メインからカクチャやって結構暴れてますね。さあ、だからさすがにここ1回落とされちゃうかな。さあ、一度落とされてしまって覚醒は溜まっている状況なんで、まあここはちょっとクアンタ削りに行きたいかな。ただここでエクリが落ちたんで、まあこのままエクリもう一回狙う流れもありかなっていう感じですかね。さあ、相方と一緒に詰めていきつつ、さあちょっとポキャクを狙ってめっちゃ前部踏んでおりますが、そんなこと言ってる場合ではなさそうですねこれ。さあ、ここは格差が当たりそうだがギリギリ当たらず。さあ、クアンタがシルビ覚醒で相方の方飛んでるんで、ちょっといろいろ助けたいんですけど、めちゃめちゃ無視されて気づいたらゲルビボーンと。さあ、コタイグの3号機がやばいやばい、助かってるなんか知んねえけど。さあ、ここはちょっと助けに行きながら、ここはとりあえず早めに落ちていって、まあラスト相方とね、まあ、同じような体力で一緒に立ち回って、まあ無視されないようにしたいですね。さあ、ゲロビはちょっと打たせないようにメインだったり送っていきつつ、だがうまくクアンタムバーストでダメージ取られちゃって、マジでやばいマジでやばい、コタンゴもやばい、どうしよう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 、あっちかが強い。
はい、といった感じの2試合目でした。なんでこれちいかわって呼ばれてんだと思ったら、そっか、翔くんが前になんかこんな感じのこと言ってたね、そういえば。はい、じゃあ3試合見ていきましょう。いや、いや、ちなみにこのポキカクチャね、一つ弱点があるなーって思ったのが、これ例えばテイコテイコで、シーカクシーカク突撃とか、なんも気にせずやっていいんですけど、例えばですけど、これ、隣コタングが M 角で3号機なんですけど、こんな感じでちょっとこっちのシーカクに依存してる場合、まあ、要は覚醒供給が欲しい相方の場合だと、抜けちゃった場合に相方に覚醒がいかないんで、結構ね、コタングさんにね、いろいろ言われました。どっかの誰かさんが抜けたせいでこっち溜まってないよ、みたいな。うるせえよ、目が仕事してるから溜まってねえんだろ、バーカって思ったんですけど、まあ、そんなことは気にせずさ、ここは、拡張は当たんなかったんですけど、そもそも抜けの挙動をキャンセルしてる時点で、こんな感じで結構ね、反撃が通ること多いんですよね。まあ、だから強いんだけど、相方に覚醒がいかないから、まあ、相方と仲良くしようねっていうお話でした。さて、じゃあ2試合見ていき、3試合見ていきましょう。さあ、コタングスさんが覚醒入ってるんで、ちょっとここ一緒に頑張ってあげたいんですが、そもそもあいつ覚醒でなんかすんのか、俺が渡す意味があるのか、さあとかいろいろぐちぐち言っていきながらも、ビシャスがめっちゃミリをメインで削りに来てて、さあギリギリここ相方に助けてもらいつつ、早く相方落ちてくれーって感じでやっております。さあ、ビシャスのネイルとかが刺さるとちょっとまずいんで、できればちょい安全圏内でメインだけ垂れ流す作業をしていきたいんですけど、まあ俺なんかそういう眠たい作業も苦手なんで、なんだかんだこの距離やっちゃうんですよね。さあ、なんか縦雨剣とかちょっとおしゃれぶりつつ、あいついつになったら落ちんだよ、早く落ちてくれマジで、勘弁してくれ。さあ、とりあえずちょ、ビシャスはもうとりあえず NG なんでちょっと来ないように、こっちが逃げていけてて、あいついつになったら、なんなんだあいつ、長生きじいちゃん。さあ、といって感じでようやくコタングが落ちたんで、こちらはまあいつでも落ちれる状況ですね。さあ、バグとかで誘導切ったりしていくんですけど、ここは一度ピースセルフの CS には引っかかってしまい落とされてしまった。さあ、相方が覚醒割ったんで、まあこちらも覚醒割ってグイグイ行きましょうと思ったら、まだ溜まってないですね。さあ、今ねうまく拡張からサブキャンセル使ったんですけど、全然ダメでしたね。さあ、失格溜まってるんで、ここはクソ強気に前部踏んでいきましょう。抜けてもいいってのは合法ですからね。さあ、抜け格茶からのシルノード、バカ気まずいな、今の。さあ、気まずいんですけど、うわ、気まずい。いやー、今の、あれですね、スカシコンドヤでやってたからの、縦間に合うのめっちゃ気まずいですね。さあ、といったんで、いろいろ気まずい感じになってますけど、とりあえずちょっとここ減らないと相方と気まずい雰囲気になるんで、ここはガンマイブ踏んでいきましょうって思ったら、チーカーは減るね、君ね。はい、といった感じの3試合目でした。気まずかったっすね、いろいろこの試合。で、ほんで、テラス見ていきましょう。そういえば全然関係ないけど、今週末だっけ、ロケテっていうか、なんかジャイポだっけ、ジッポだっけわかんないけど、なんかあれがあるらしいんすよ。オバブの、なんか、CU テストみたいな。だからそっから、今週からね、もう情報が出始めるって思うと結構楽しみっすね。来週のロケテは応募したんだけど、あれそもそも結果発表いつなのかも俺知らねえんだよな。まあロケテ受かってたらいいなって感じですね。なので、ラスト見ていきましょう。対戦相手がダブルオートルーゼータということで、さあちょっとライザー入られちゃったんで、まあここは消極的に立ち回りましょう。さあ、ダブローのメインだったりはしっかり避けつつ、ルーゼータの突角とか見られてないところで刺されるのちょっと嫌なんで、少しロック向けていくんですが、ダブローが結構いい位置いるんで、なかなかルーゼータ見に行けないっすね。さあ、どっかで隙見て疑似タイマンを作りに行きたい。さあ、ルーゼータ見れそうなんで、ここは疑似タイマンでしっかり減らしていきましょう。さあ、ブース売り取れたくさいんですが、危なかった、いろいろと。さあ、だからなんかうまく下角とか使いつつ、これがやりたかった。そう、これがやりたかったんです。下背から格闘チャージと。さあ、そのまままベルグじゃない、エルゼータ見ていく感じですかね。なんか下角使うとこのキャラほんとオシャレに見えていいですね。さあ、格闘をおもむろに貯めていくんですが、これは吐くのか、は、さすがに誰も寄ってこなかったですね。なんかここ、チコよれ、チコよれって言いながらやってた気がします。さあ、覚醒はどこで割っていくのかですが、ここは普通に拡張が当たっていく。さあ、ルーゼータが、ここは抜けかかってたんで、こちらも抜けでバチンやりたかったんですけど、なんかいろいろ、なんか気まずい感じに。なんだろう、気まずい今の。そう、なんかね、この前角って、そのスカシコンでよく使われるんですけど、二段目が別の伸びしてんのかな。で、なんか二段目が今当たっていい感じになったって感じですね。気まずいですね、このキャラ。さあ、といった感じで、ルーゼータ
タを落としてダブル O をこのまま2落ちさせる感じが一番いいのかな。さあだが一度ダブル O 覚醒終わってるんで、ここはちょっと一回下がり気味に行きたい。さあ N から下派生やっていくんですが、さあルーゼータの弾いろいろかわしつつ、拡張が強い、拡張がとにかく強い。さあまあこれなんかルーゼータもう一回落としてダブル O でも良さそうな感じはしますが、あんまチンタラやってると隣のコタングさんやばそうなんで、ちょっと頑張っていきましょう。さあ拡張が強い、さあメインからは拡張でだ、しっかりダメージ取っていきつつ、拡張が強い、拡張が強い、拡張が強いとシェルフノズルが強いとチーカーが強いしか言ってない気がする今回の動画。さあそこからダブル O をしっかり壁際に追い詰めてから、シェルフノズルから、おお、ちんのかよこれこれ落ちちゃうんすね。イチゴの火力すごいね今作本当に。はい、ということでご視聴ありがとうございました。ポキカクベルガでした。なんかポキカク界隈だとこいつ本当優秀な気がします。いろいろとキャンセルルート豊富だし。じゃあ行きましょう。はい、ご視聴ありがとうございました。いかがでしたでしょうか、ポキベルガ。ポキベルガね、強いんだけどね、使ってて思ったのがね、そもそもベルガ C 格であんま使わねえなーって思って。で、使うとすればさ、あれじゃん、奨励がやってた爆弾編成があるんだけど、あれって爆弾編成の都合上あんまり抜けちゃいけないっていうのもあって、強いんだけどあんまり出番がないなーって思った、ポキベルガ。はい、ってたんでご視聴ありがとうございました。次回の動画も楽しみに。バイバイ。